た瞬間終わったわ。天気はいいのに進めない。風強すぎて来なくなり、定期的にオールバック。雪風のごとくバカにのけしよう。月別の夜に金色になれ。地下に潜りたいなって思いました。風さえなくなればあったかいのにずっと座りたいなって思いました。いやいやと外出たらあと大乱闘。外出た瞬間終わったわ。天気はいいのに進めない。風強すぎておなくなり、定期的にオールバック。ここで台風情報です。5月30日9時現在、大型で強い台風2号マーワーは沖縄の南の海上をゆっくりと北西に進んでいます。動きが遅いことで大雨や暴風、高波などの影響が予想されています。校庭の備えは早めに備えるように。外出た瞬間終わったわ。天気はいいのに進めない。風強すぎておなくなり、定期的にオールバック。外出た瞬間終わったわ。天気はいいのに進めない。風強すぎておなくなり、